V パラダイスプレゼンツ八極麻雀。V パラダイスをご覧の皆様、神谷麻里です。笠原奈央です。オリジナルルール、そうですね、八極、いや絶対流局するじゃないですか、うん、だからリッチのかけどころ、その攻め守りのバランスが結構難しいなって、ね、やってみても、ね、はい、まあ打っても自分が上がっても絶対八極しかないから、そうですね、打っちゃうのもちょっと自分で、うん、それで自分が打つことによって局数が減るのもなんかもったいない気がするし、先輩量は結構大事ですね。ちょっとした点差になるかもしれないからね、八極しかないから。そうですね、こうバーッと離れたりしないもんね、その親の連チャンがない分、はいはい、だからその1000点2000点も結構大事だったりするのかなと思ったりもしますね。難しいけどなんかいろいろ発見があって、はい、面白いです。注目してる人とかいますか？皆さん面白いですよ。面白いね。違う柴田さんとか、うちだから喋って、あ、すごい喋るよね。あれとかも面白い、新しいな。あ、そうなんだ。ちょっと集中したいなってちょっとだけ思ったのは最初なんだけど、ちょっとだけ知って思ったのは最初なんだけど、そうですね、そういうのもいいところですね。そうだね、あのこうみんな結構ね、このタレントチームと女優チームとかでわーみたいな、はい、うんうん、結構なんていうのかな、あの盛り上がってと思うので、はい、解説とかもね結構楽しい感じなので、そういうとこもね見どころですね。ね、注目してる人は柴田さん。柴田さんと、あとブリトニーさん。ブリトニーさん。かわいい。かわいいよね、はい。私もブリトニーさんかわいいなって。あってんで、私はね、やっぱまあ、沖さんが麻雀強いなって、もともと何回かお会いしたことあるんで、強いんじゃないかなと思って注目してるのと、柴田さんも麻雀してるの見たことあるんで、もしかしたら、なんか、強敵かなと思って。強敵かな。注目の2人で、はい。はい。